じていただく。それは正当な戦だった。この者たちは武士としての死を得た。その死をけなすおつもりか。たかが下級武士一人殺しただけで何ほどのことがある。それよりもあとの若者の命を見捨てるとは、己一体どういう気だ。いざ風な口を聞くな。